あなたならばアルハザードの力がどれほど危険なものかわかるはず。力は制御できる。用いる者にそれだけの器があるならばな。違いますかな、ジェシカ殿。それともまだ使とお呼びしましょうか。力に魅了されたあなたに使と呼ばれるいわれはありません。エグベルトってジェシカ先生の弟子だったの？そうだ。ジェシカ様が転生された後に突然姿を消しちまいやがったがな。私にはお前のように子守をしている暇などないのだよ。けっ、その嫌味な性格は変わってないみたいだな。今日は誠に愚か者の多い日よ。だがたとえ誰であろうともこの聖なる神殿を犯すことは許されぬ。お前たちはここで死ぬのだ。しかしまさかあのエグベルトがジェシカの弟子だったとは。まだ私が転生を行う前、彼は私のもとで魔導を学んでいたのです。しかし次第に彼はより強力な魔力を欲するようになりました。そしてベルンハルトを帝王としてレイガルト帝国を築き上げたのです。陛下と私が力を合わせれば国を起こすことぐらい他愛もないことよ。さらにアルハザードの封印さえ解けば陛下は無限の力を得る。そうなれば大陸の制覇すら実現できるのだ。私は今あなたに魔導を教えたことを後悔しています。でもせめて私自身の手であなたのその野望を終わらせてみせます。残念ながらアルハザードの復活を急がねばならぬ。あなたと遊んでいる時間はありませんな。
ジェシカ様は俺が守ってみせる。てめえに手出しはさせねえ。レスターよ、お前にそれだけの力があるのかな。言うじゃねえか。だったら受けてみやがれ。勉強した甲斐があったかな。エグベルト、覚悟しなさい。ジェシカ殿、無駄なあがきはやめることですな。やるな。だがダークロットは渡さん。
お前らがいくら私の邪魔をしようとも無駄なことよ。いけない。急いでダークロッドを奪って。もう遅いわ。無理だ、間に合わない。何？ダークロッドが奪われた？我、古の呪縛より解き放たれたり。エグベルト、やめるのです。これがダークロッドか。待て、エグベルト。うるさいやつだな。お前は。そうか、その羽のティアラは光の末裔か。お前もこのティアラを知っているのか。光の末裔が邪魔をするだろうか。なるほど、あの者の言った通りだな。まあよかろう。とりあえずダークロッドはいただいていくぞ。